やっぱりなんかこっちはクリーンだね、そのノイズキャンセルされてるから。うん、でもちょっと不自然。はい、お疲れ様です。今日は8月7日です。ちょっと暗いですね。今日はね、台風が近づいてるということで雨が降ったりやんだりみたいな感じを繰り返すみたいで、まだね、午前中なんですけども結構暗いです。お昼ご飯いただきたいと思います。今日はね、午前中本当はレッスンがね1個入ってたんだけど、それキャンセルになりまして、で午後からのレッスン1個だけになりましたから結構時間に余裕があります。こちらね、キープの、味噌なんですけど、これ忘れてた。キープするやつは上ちゃんとねラップしないと。はい、これでキープできます。朝ね、豚汁いただいたんですけど、水足してまた味噌足してで追加でお肉足してキャベツ足してっていうことでまた復活しました。初日のやつはね、野菜がねあまりに多くて全然もう水分なくなっちゃってたんで、はい、これ復活しました。で、昨日セブンイレブンで買ってきたお魚です。いや今日も最強の昼飯だね。ナス味噌もめっちゃ美味しいんですよね。うん、うまい。はい、お肉もたっぷりだし、じゃがいももゴロッとしたやつまだ何個かね残ってますよ。でまあ今日はですね、レッスン1個しかないから事務作業結構進めていきたいなと思ってます。希望です。そうなったらいいな。で、なるべく早く事務作業やることリスト終わらしてですね、今日はね、映画見たいんですよ。映画館には行けないけど Amazon プライムで見たい映画があってちょっと楽しみなんだよね。お、あー美味しそう。いいね。なかなか家でお魚やれないからな、こういうのありがたいね。じゃあこちらお昼ご飯いただきます。オンラインレッスンに切り替わりました。まあ、台風も来てるっていうことで雨風がねこっから強くなるから、はい、オンラインに切り替わりました。で、オンラインの準備をしていきたいと思います。いや、その前に、その前にっていうか、オンラインレッスンなんですけど、ちょっとね実験しますね。このオンオフ問題、昨日レッスンの時に生徒さんに確認してもらったんだけど、ここの画面上でオリジナルサウンドがオンになってる、こうオンって書いてある方がオンになってるっていう設定だと思われるんですよ、このニューバージョンは。生徒さんもあ、こっちの音いいですって言ってたんで、で今まではここがオフってなってるとオンになってるっていうことだったんで、まあ仕様がね逆になってるんですよ、おそらく。で一応それ検証します。例えば BGM 流したりするとこれってね音が変になったりするんですよね。会話はいいんだけどギターがねちゃんと相手に聞こえないっていう現象が起きるんですよね、このオリジナルサウンドをオンにしないと。じゃあ今オフにしてみます。オンにします。あれ、そんなに変化ない。今オン、オフ、あ、オン、
ぱそうだ。やっぱオンにここがなってる、まあオンで表示されてる方がオリジナルサウンドですね。これはこれノイズ乗るんで、これギターの。でもこれオフって表示されてる方はノイズがカットされるんで、ノイズキャンセルみたいな動いてるってことだと思います。ただギターの出音はそんなに変わんないかも。これ今までと、仕様が逆なので、ここは注意した方がいいですね。これからはオンって書いてあればオンになってます。検証終了。いや湿気がすごい。で雨もね降ったり止んだりしてますね。こっち44でしょ、こっち56。はい、ではオンラインレッスンやっていきたいと思います。あ、こんにちは。なんかめっちゃ画質いいよ。はいはいはい、ウェブカメラですね。へえ、いくらぐらいですかそれ。あ、でも6000円ぐらいね。でもすごくいいっすね。それちなみにカメラからカメラとの距離ってどれぐらい離れてんのそれ。こ腕伸ばしても届かない。あ、じゃあ結構近い距離に置いてるってことだよね。結構広角だよね。それなんてやつですか。じゃあまたウォーミングアップからいきます。いつものウォーミングアップありますよね。ちょっとだけ難しくしようと思うんですけど、はい、ドシドレシラソファじゃないですか。これをドシドレじゃなくてドシドソで、シラソファじゃなくてシラレート。ルール変わんないのはオルタネートピッキングだし、人差しラは固定です。隣の弦でやってたやつを一個飛ばしにします。はい、レッスン終了です。よし、じゃあこっからはね事務作業やっていきましょう。生徒さんが使ってたこのウェブカム良かったな。画質一応ブックマーク入れとこうか。エバーノートに、ね、こういうのはねメモっとくんですよ。Vlog やってなかった。はい、Vlog の編集も終わりまして、ここからは事務作業をやっていきたいと思います。お疲れ様です。はい、うまい。これ昨日生徒さんがね、差し入れで持ってきてくれました。ありがとうございます。で、まずは何をやるかというとですね、あさってじゃないか、しあさってかな、東京ソングセレブレーションで、YouTube のライブ配信ありますから。でサムンがね先ほど動画できたからチェックしといてっていうことで、あ、ありますあります、できてますね。じゃこれをまずはダウンロードで YouTube リンクも作っていきます。はい、ブルームも書き上がりましたね。23か。で、奏者さんのなんかリンクとかそういうのはどれを貼ったらいいんでしょうね。あ、なんかある。www.socialmusic みたいなのある。はいはいはい。これですね。で、これを送る前に一回ちゃんとチェックして、はい、合ってます。じゃあこれをサムに送ります。できた。じゃあこっから事務作業だな。で明日がね、まあ日曜日だから朝練があって、でその後
生徒さんがね、まあ、来るんだったかオンラインだったかちょっと忘れましたけど、まあ、とりあえずレッスンがあったんだけど、先ほど連絡があってワクチンを打って熱が出てしまったみたいで、その副反応で、でリスケしてくださいっていうことで、まあ、あのリスケしたんですけど、やっぱ副反応ってね、こう人によっては出るんだね、よく聞くもんね。でね、まだ練馬区はね予約がねできないんですよ。一応お手紙はいただいてるんですけどね、22日から再びこれがこう予約できるようになるみたいな感じっぽいんだよね。その前回見た時はもう一回確認してみましょうか。ああそうだね、集団接種会場での1回目の予約については現在8月22日まで予約枠が埋まっています。今後国からのワクチンの供給見通しが通知され次第8月23日以降の予約を受け付けます、ということでしばらくお待ちくださいってなってます。まだ受けらんない。今東京はね4500人とか今日は言ってましたかね、デルタ株が猛威を振るってるということで、はい、事務作業がある程度終わったんで今日はこの辺で終了したいと思います。で、今日ね朝言ってた見たい映画があるんですよっていう話なんですけど、ピーナッツバターファルコンっていう映画なんですが、これがね、結構前に見たいなと思ってたやつで、 Amazon プライムで今これ公開になってるんですよね。でね、どういう話かっていうと、まあこれまだ見てないんだけど、ダウン症の、キャラクターが出てきまして、でその子がね施設を逃げ出してプロレスラーになりたいよっていう話で、で途中でね若者っていうか、まあそうだな、もう彼も今20いくつかな、シャイアラブーフみたいな役者さんですね、まあ、その人と出会って旅に出るみたいな感じの話っぽいんですよ。でこのシャイア・ラブーフっていう人はね、私すごい好きで、トランスフォーマーの、主役やってたりとか、あとはねインディ・ジョーンズとか出てたりとかで、結構前なんですがスティーブン・スピルバーグのすごいお気に入りの俳優さんだったんですよね。まあでもね、彼はねすごいトラブルをねこうなんていうプライベートで起こしちゃうんで、干されてたんですよ結構。でこの映画も多分ね延期になってたのかな、ちょっと分かんないけど、でもね個人的にはすごい好きなね俳優さんで、彼はね天才だと思うんですよね。で見たいなと思ってたの、今日は、ちょっとおつまみ買ってその映画を見たいなと思います。